human history has been twisted, concocted, altered, changed and forged by historians, art critics and religious scholars at their convenience. One of the examples is this one painting. This painting is commonly referred to as the Annunciation. However, this picture is not the one in which Virgin Mary was announced to be conceived her pregnancy by an angel. This is a picture of a pregnant Maria Bethany being cursed by the owl witch Strix. In other words, it is not an easy to understand picture such as the Annunciation. Shammah Jesus' wife, Maria Bethany, is cursed by the witch Strix, while the incarnation of Inanna Maria. The curse turns Maria Bethany into a three-toed demon's paw. However, the curse or demon's paw here is, so to speak, symbolic, and in this way, Shammah Jesus' wife, Maria Bethany, was terrifiedly abused by Inanna Maria. In other words, the painting we now call the Annunciation is a symbolic expression of these facts. I will explain these facts in this video, but why did Andrea del Verrocchio and Leonardo da Vinci leave such a picture to us humans? Beyond that mystery, there is a secret message that was so serious and horrible that the history we now know could be overturned upside down.人間の歴史は歴史家、美術評論家、宗教学者たちによって彼らの都合の良いようにねじ曲げられ捏造されてきました。その一例がこの一枚の絵画です。この絵画は一般には受胎告知と呼ばれていますが、この絵は聖母マリアが天使によって受胎を告知されている絵ではありません。妊娠したベタニアのマリアがフクロウの魔女ストリックスによって呪いをかけられている絵です。つまり受胎告知というような分かりやすい絵ではないということです。シャマーシュイエスの妻のベタニアのマリアがイナンナマリアの化身である魔女ストリックスによって呪いをかけられている絵です。その呪いによってベタニアのマリアは三本指の魔物の足に変えられてしまいますが、ここで言う呪いとか魔物の足というのはいわば象徴的なものですが、このようにしてシャマーシュエースの妻のベタニアのマリアはイナンナマリアによって恐ろしい虐待を受けたということになります。つまり私たちが受胎告知と呼んでいる絵画はそうした事実を象徴的に表現した絵ということになります。そのことをこの動画の中で説明しますが、なぜアンドレア・デル・ヴェロッキオやレオナルド・ダ・ヴィンチはこんな絵を描き残したのでしょうか。その謎の向こうには私たちの知っている人間の歴史がひっくり返ってしまうほど重大かつ深刻な秘密が隠されていました。広し林、浜松シティ、ジャパン。
なお、この受胎告知についてアカデミック世界では次のように説明されています。ヤダイによれば、マリアと天使の手に注目すべきであり、マリアの手は受胎の不安、喜びの広さや深さを表しているという。その構想は受胎告知から一歩進め、僕の受胎告知図を書くことだった。人の病や死は運命づけられたものだが、それを乗り越え、人はいかに生き、いかに愛し合えるかを問うものだった、と。ノーコメント。Initially, in the beginning of its history, modern Christianity was launched by Inanna Maria and Shamash Jesus. In between of them was Hillel or Enki. The proof is a sketch drawn by Agostino Veneziano. The number 1502, 1520 was hidden in the sketch. Number 15 is a sacred number of Inanna Maria. 02 or 20 is a sacred number of Utu Shamash. In ancient Hebrew, you can read from both ways. Then,Two people depicted in the Agostino Veneziano's painting are Inanna Maria and Shamash Jesus. Also, what is drawn in the center looks like a dragon god, but it is not clear. Now, IHS is the acronym for the three gods Inanna, Hillel, and Shamash.That's why most of Roman Catholic popes write IHS in their coat of arms. The current Roman Catholic coat of arms is a combination of the Venus, or the coat of arms of Inanna Maria, and the Sun, or the coat of arms of Shamash Jesus.But the tragedy is that Enki was murdered by Enlil and his son Nergal. The proof is the statue of Mitra. Enlil stabbed Enki bull with a dagger on which you can see the face of Enlil, and then Nergal attacked Enki with his three pets of a scorpion, a snake, and a dog.The statue of Mitra is not that Mitra is killing the bull, but that Mitra is trying to pull out a dagger from the bull to rescue and save the life of the bull, Enki. Meanwhile, Shama Jesus fell in love with Lazarus' sister, Maria of Bethany, and eventually got married. This is expressed in a painting entitled The Last Supper, which is said to have been drawn by Leonardo da Vinci. The painting of The Last Supper depicts the 11 apostles who are surprised by the sudden announcement of their engagement. But Shamash Jesusturned over to Mithraism against Inanna Maria. Inanna Maria seems she couldn't forgive it. Therefore, Inanna Maria tortured and murdered Shamash Jesus.
Michelangelo's sculpture, The Dying Sleep and The Liberator Sleep, and Firenze's Pietà show this fact. The proof is a painting entitled The Entombment, which is said to have been drawn by Michelangelo Buonarroti. Shama Jesus was killed by Judas the traitor, John the Baptist, and Inanna Maria. The woman on the far right in the painting is Maria of Bethany. Maria of Bethany's face shows her being abused. Maria Bethany was struck by deep sorrow, and such of Bruges Pietà expresses this situation. But at that time, Maria Bethany was pregnant. This is expressed in the painting, The Annunciation, which is said to have been drawn by Leonardo da Vinci, and the painting, The Arcadian Pastels, by Nicola Poussin. And Maria Bethany soon gave birth to a boy. The sculpture, Virgin and Her Child, which is said to have been sculpted by Michelangelo Buonarroti, expresses this fact. Now you already know why the woman in the sculpture is wearing a mourning dress. Not surprisingly, by the way, a poor man was crucified and killed after the death of Shama Jesus, a poor man who is a replacement arranged by someone else. The proof is Antonio Campi's painting entitled The Secret of the Passion of Jesus Christ and Leonardo da Vinci's Battle of Anghiari. I, Hiroshi Hayashi, prove all of these above facts to you one by one with evidence. In addition, please don't forget that Maria Bethany named the child born to Shama Jesus Judah. He was named Judah, inheriting the name of Judah the traitor who killed her husband Shamash Jesus. Yes and yes, Maria Bethany was the ultimate practitioner of love, forgive your enemies. It means that Maria Bethany is the noblest practitioner of love that we now humans are currently singing in the song Ave Maria with deepest respect.当初、現在のキリスト教はイナンナ・マリアとシャマーシュ・イエスによって立ち上げられました。その間にいたのがヘイデル、つまり延期ということになります。その証拠はアゴスティティノ・ベネチアーノが書いたスケッチ画ということになります。そのスケッチ画の中には1502という数字が隠されていました。15、つまり15はイナンナ・マリアの神聖数です。02、反対に読んで20は打つシャマーシュの神聖数です。古代ヘブライ語は左右自由に読み書きする習わしになっていました。アゴスティノ・ベネチアーノの絵の中に描かれている人物は左側イナンナ・マリアと右側シャマーシュ・イエスということになります。またその中央に描かれているのは竜神のようにも見えますが、いまいち明確ではありません。その3人の神の頭文字を並べると IHS になります。ローマンカトリックの歴代の法王がその紋章の中に
IHS と書き込んでいるのはそういう理由によるものです。また現在のローマンカトリックの紋章はイナンナ・マリアの金星の紋章とシャマーシュ・イエスの太陽の紋章を合体させたものです。注意深くご覧ください。が、その延期はエンリルとエンリルの息子のネルガルによって殺害されます。その証拠がミトラ像ということになります。エンリルが延期ブル、つまり延期お牛の首に短剣を突き刺し、続いてネルガルがサソリ、ヘビ、犬を使って延期を攻撃しています。そのミトラ像はミトラがお牛を殺しているのではなく、お牛を助けるためにお牛から短剣を抜こうとしている像ということになります。一方、シャマーシュ・イエスはラザロの妹と恋をし、やがて結婚します。その様子を表現したのがダ・ヴィンチが描いたとされる最後の晩餐と題された絵画です。突然の婚約発表に驚いている11人の人たちの様子が描かれています。この中には裏切り者のユダの姿はありません。が、そのシャマーシュ・イエスはイナンナ・マリアにとっては敵ともいえるミトラ教に寝返ってしまいます。イナンナ・マリアはそれを許せなかったものと思われます。そこでイナンナ・マリアはシャマーシュ・イエスを虐待し殺害します。その様子を表したのがミケランジェロが彫刻したと言われている瀕死の奴隷と反抗的な奴隷と題された彫刻です。それにミケランジェロが同じく彫刻したフィレンツェのピエタ像ということになります。そしてその証拠がミケランジェロが描いたと言われている埋葬と題された絵画です。シャマーシエスは裏切り者のユダ、バプティストのヨハネ、そしてイナンナ・マリアの3人によって殺されます。なお右端に立っている女性がベタニアのマリア、マルタの妹、ラザロの妹ということになります。ベタニアのマリアの顔には虐待を受けた様子がありありと表現されています。なおついでですが、一般に受胎告知と言われているこのダ・ヴィンチの絵画は受胎告知の絵画ではありません。右にいるベタニアのマリアが左にいる魔女ストリックスによって呪いをかけられている様子ということになります。この時ベタニアのマリアはすでに妊娠していました。ベタニアのマリアは深い悲しみに襲われますが、その様子を表現したのがブルージェのピエタ像ですが、その時ベタニアのマリアは妊娠していたということになります。その様子を表現したのが先の受胎告知、そしてニコラプスさんの描いたアルカディアの牧人たちの絵ということになります。そしてやがてベタニアのマリアは一人の男の子を設けます。その様子を表したのがミケランジェロが彫刻したと言われている聖母子像ということになります。なぜその彫刻の女性が喪服を着ているかという理由はもうこれで皆さんにも分かっていただけるものと思います。さらに当然のことながらシャマーシュ・イエスが殺された後十字架にかけられて殺されたのはシャマーシュ・イエスの哀れな替え玉ということになります。その証拠がアントニオ・カンピの書いたイエス・キリストの劇場の秘密と題された絵画とダ・ヴィンチが描いたとされる
暗槍の戦いということになります。以上の事実を私林博氏はすべて証拠を添えてこれから皆さんに一つずつ証明します。なおベタニアのマリアはシャマーシュイエスとの間に生まれた子供の名前をユダとしました。夫シャマーシュイエスを殺したユダの名前を受け継いでユダとしました。ベタニアのマリアこそが何時の敵を許せという、つまりはイエスの究極の愛の実践者であったということになります。私たち人間が現在歌曲アベマリアの中で敬愛の念を込めて歌っているそのマリアというのは、つまりは崇高な愛の実践者は、つまりはベタニアのマリアだったということになります。広志林、浜松シティ、ジャパン。Raffaello Santio left behind a very strange painting, a painting of a woman whose toes are three. Then, who is this woman? I, Hiroshi Hayashi, have judged that this woman is Maria Bethany, wife of Shamash Jesus. Then, why is this woman the wife of Shamash Jesus?And why does this woman have three toes? Behind this mystery is the darkest and deepest mystery that was so big that it overturned the whole history of present Christianity. ラファエロ・サンチオは奇妙な絵画を描き残しています。足の指が3本の女性の絵画です。で、その女性は誰かということになりますが、私林博氏はシャマーシュイエスの妻のベタニアのマリアであると判断しています。ではなぜこの女性がシャマーシュイエスの妻なのか、そしてなぜこの女性の足の指が3本なのか、この謎の向こうには現在のキリスト教史をひっくり返すほど大きな謎が隠されていました。広志林、浜松シティ、ジャパン。ではもう一度最初から画面を見ながら説明します。ラファエロ・サンチオです。このラファエロ・サンチオがですね、ルネサンスの時代に大変奇妙な絵を描き残しています。この絵がその絵ということになりますが、向かって左側から2番目の女性らしき人物に注意してください。そしてこの女性の足を見てください。丸い印で囲んだのがその女性の足です。消去法で足を消していくとですね、今丸で囲んだまあ、この足の持ち主は左から2番目の人物の足ということになります。3本指でですね、鍵爪になっています。つまり普通の人間の足ではないということになります。ではなぜこのような足をラファエロ・サンチオは描いたということになります。この足の人物は誰かということについて、以前作りました動画をそのまま紹介します。ではこの足の人物は誰かということになります。これもこの、人物も果たしてということになりますけども、ラファエロはその証拠をこの絵の中に残しました。この足の人物はこの左から
二人目の人物の足ということになります。左右の人には二本ずつ足があります。つまりこの赤枠で囲った人の足ということになります。ここが今日の結論部分ということになりますから、注意深くご覧ください。この三本指の足の人物はこの人物の足ということになります。そしてこの手を見てください。マラヌスの手です。シグナムマラーノです。中指と薬指がくっついています。中指と薬指がくっついています。同じ手をミケランジェロなる芸術家を通してですね、1500年後のイエスはピエタ像の中で表現しています。このマリアの手に注意してください。マリアの手に注意してください。左右反転してみました。やはり中指と薬指がくっついています。シグナムマラーノです。マラノの手です。つまり左のピエタ像のこの手はマリアの手ですから、右のラファエロの描いたこの人物もマリアということになるのです。この人物はマリアということになります。つまりラファエロも、まあラファエロというよりもですね、1500年後のイエス・キリストはラファエロという画家を通して、まあこの人物がマリアであることを示しました。が、マリアといっても、ベタニアのマリア、マルタの妹のベタニアのマリア、つまりシャマーシュイエスの妻ということになります。がもう一人、三本指の足の女性を描いた人物がいました。それがレオナルド・ダ・ヴィンチです。レオナルド・ダ・ヴィンチはこの絵の中に三本指の女性を描きました。それについてまず説明します。ラミアと並んでストリックスもまたギリシャおよびローマの民話の中ではヴァンパイア的な魔女でした。特に幼児や子供を好んで食べていましたが、時に荒野を一人で旅する孤独な人を襲って食べたとも言われています。ダ・ヴィンチは受胎告知の中でマリアはそのストリックスであったということを表現しましたが、ラファエロ・サンチオもまた自分の絵画の中でマリアはストリックスであったということを表現していました。広瀬林、浜松市、ジャパン。今ご覧いただいているのはですね、マリアの下にあるものがカーペットなのか、台なのかというところです。で、マリアの赤い衣服の垂れ具合からしてですね、これはカーペットであると判断しました。一見すると台のようにも見えますが、カーペットです。そのカーペットの下からはマリアの三本指の足が覗いています。注意深くご覧ください。このフクロウの置物の下ですね、その下に三本指の足が見えています。レオナルド・ダ・ヴィンチなる1500年後のイエス・キリストの操り芸術家はですね、このような形でマリアは魔女であることを示しました。三本指の足です。by 林博士の発見です。これが足ですね。一見すると四本のようにも見えますが、私は三本指の足と判断しました。下が同じくレオナルド・ダ・ヴィンチが表現した解剖図ですけども、一般にはこれは熊の足と言われていますけども、熊の足ではありません。で、もう一度この絵を見ていただきたいんですけども、この足がこのように出ていると、私はそのように判断しました。まあ、隠し絵、騙し絵の手法ですね。まあ、このような形で、レオナルド・ダ・ヴィンチなる画家を通して、1500年後のイエス・キリストは、マリアは魔女であることを示しました。つまり、マリアは、ストリックスであることを示しました。
が、ここでも注意しなければならないことはですね、マリアといっても右側の人物はベタニアのマリアだということです。シャマーシュイエスの妻のベタニアのマリアだということです。で、結論を先に話しておきますと、つまりベタニアのマリア、イエスの妻のベタニアのマリアがですね、中央のいわゆる天使と言われているこの人物イコールストリックスイコール、まあ、マリアということになるわけですけれども、その聖母マリア、マダメアリーによって呪いをかけられている絵ということになります。右の人物は一般には聖母マリアの、まあ、絵と言われ、この絵はですね、受胎告知を受けている絵というふうに説明されていますが、そうではないということです。つまり左の天使と言われている猛禽類、つまりフクロウの翼を持った魔女にですね、つまりは呪いをかけられているということになります。そして呪いをかけられたベタニアのマリアはですね、足はこのように変形させられたということになります。つまり呪いをかけられて魔女の足にさせられてしまったということになります。下は一般にはリリトと言われてますけれども、現在はイナンナと言われています。足の指を見てください。三本指です。つまりストリックスは自分の姿に似せてベタニアのマリアの足に呪いをかけたということになります。こうしてラファエロ・サンチオとミケランジェロ、そしてレオナルド・ダ・ヴィンチの3人の描いた絵画がそのコンセプトにおいて一致していくということになります。それを並べてみましたので、どうかご覧ください。左上がですね、これがラファエロ・サンチオです。そしてこの絵の中に表現されている女性はシグラム・マラーノの手をしています。つまりミケランジェロのペーター像の中に表現されている、まあ、マリアと言われている人物の手と一致するわけです。そしてダ・ヴィンチなる画家はですね、受胎告知という絵画を通して三本指のやはり同じ女性、すなわちマリア、すなわちベタニアのマリアを表現したということになります。なぜ、聖母マリア、ストリックスがですね、ベタニアのマリアに呪いをかけてベタニアのマリアの足をこのような、つまりは悪魔の足にしてしまったか、つまりそこに出てくる言葉が呪いという言葉になります。つまりベタニアのマリアは呪いをかけられて三本指の足にさせられてしまったということになります。つまり受胎告知の右側に表現されている人物は妊娠した、すでに妊娠していたベタニアのマリアを表現したものだということになります。ベタニアのマリア、つまりシャマーシュイエスの妻ということになりますが、シャマーシュイエスはですね、聖母マリアと言われているマザーメアリーたちによって殺害されますが、その時すでに、ベタニアのマリアはシャマーシュイエスの子供を見守っていました。ですからこの受胎告知の絵の中に表現されている右側の人物のですね、お腹はぽってりと言いますか、まあ、すでに妊娠中の女性であることを示すかのように大きくなっています。まあ、これが受胎告知の絵の本当の意味ということになるのではないでしょうか。続く動画の中でその証拠と証明を皆さんにお見せします。ともかくも受胎告知の中に描かれているこの二人の人物は、右側がシャマーシエスの妻のベタニアのマリア、そして左側がですね、ストリックス、まあ、猛禽類の羽を持った、もっと分かりやすく言えばフクロウの羽を持った魔女ということになります。つまりこの左の人物こそがですね、マダーメアリ、イナンナマリアを象徴的に表現した天使ということになります。つまり魔女ということになります。
Trix, as well as Lamia, is a vampiric witch from Greek and Roman folklore. Its favorite victims are infants and small children, but it is also known to attack lone travelers who venture too far into the wilderness. Raffaello Santio painted Maria as Shrix together with Leonardo da Vinci in his painting The Annunciation. ラミアと並んでストリックスもまたギリシャおよびローマの民話の中ではヴァンパイア的な魔女でした。特に幼児や子供を好んで食べていましたが、時に荒野を一人で旅する孤独な人を襲って食べたとも言われています。ダヴィンチは受胎告知の中でマリアはそのストリックスであったということを表現しましたが、ラファエロ・サンチオもまた自分の絵画の中でマリアはストリックスであったということを表現していました。広島市浜松市ジャパン。今ご覧いただいているのはですね、マリアの下にあるものがカーペットなのか台なのかというところです。で、マリアの赤い衣服の垂れ具合からしてですね、これはカーペットであると判断しました。一見すると台のようにも見えますがカーペットです。そのカーペットの下からはマリアの3本指の足が覗いています。注意深くご覧ください。このフクロウの置物の下ですね、その下に3本指の足が見えています。レオナルド・ダ・ヴィンチなる1500年後のイエス・キリストの操り芸術家はですね、このような形でマリアは魔女であることを示しました。3本指の足です。by 林博士の発見です。これが足ですね。一見すると4本のようにも見えますが、私は3本指の足と判断しました。下が同じくレオナルド・ダ・ヴィンチが表現した解剖図ですけども、一般にはこれは熊の足と言われていますけども、熊の足ではありません。で、もう一度この絵を見ていただきたいんですけども、この足がこのように出ていると私はそのように判断しました。まあ、隠し絵、騙し絵の手法ですね。まあ、このような形でレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家を通して1500年後のイエス・キリストはマリアは魔女であることを示しました。つまりマリアは、ストリックスであることを示しました。で、ストリックスというのはまあフクロウということになるわけですね。で、この人もですね、どうも足がおかしいということで、まあ、紹介しましたけども、はっきりしません。で、この中央にいる天使を見ていただきたいんですけども、この手がやはりおかしいんですよね。まあ、このような形で、まあ、中世の絵画の中にはですね、まあ、人間ではないような人間が描かれているということです。で、この受胎告知の絵も例外ではありません。やはり、このカーペットの下からは足が覗いています。そして、この置物に注意してください。この置物も、まあ、奇妙ですよね。ということで、ラファエロの話につなげていきます。ラファエロ・サンチオもまた三本指の、まあ、奇妙な人物を描いています。これがその絵です。この絵の中には三本指の人物が描かれています。ラファエロ・サンチオはレオナルド・ダ・ヴィンチの弟子ということになります。で、そのラファエロ・サンチオの描いたこの部分に、絵のこの部分に注意してください。
足が描かれています。この足もやはり3本指で、そしてその先に爪があるのがわかります。まあ、ここがですね、今日のポイントですから、注意深くご覧ください。3本指ですね。で、この指について検証してみます。これがラファエロの書いた3本指の足です。で、先ほど紹介しましたレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いたとされる受胎告知の中に描かれている3本指の足と比較してみてください。大変よく似ているのがわかります。この絨毯の下、置物の下ですね。ここにその指が描かれています。で、こうして並べてみるとですね、まあ大変よく似ているということになります。まあそれも当然ですよね。ラファエロも、レオナルド・ダ・ヴィンチも、そしてミケランジェロも、皆1500年後のイエス・キリストの、つまりは操り人形でした。まあ1500年後のイエス・キリストは、こうした操り人形芸術家を通して、自分の、まあ、アイデンティティ、並びにアジェンダを私たち人間に示したということになります。下はですね、以前はリリトと言われていましたけども、一般説ではイシュタールに落ち着いています。そのイシュタールもですね、やはり三本指である点に注意してください。まあ、魔女中の魔女ということになるわけですね。で、三本指です。で、この三本指と大変よく似ているという点に注意してください。すなわち、このような形で、ラファエロ、あるいはレオナルド・ダ・ヴィンチを通して、マリアは魔女であることを示したということになります。左がイナンナ・イシュタールということになります。右が受胎告知の絵ですね。まあ、このような形で、1500年後のイエスは自分の姿勢を鮮明に、まあ、私たち人間に示したということになります。で、この置物に注意していただきたいんですけども、フクロウのようですね。そして左の絵に注意してください。これはフクロウでも耳がありません。耳のないフクロウです。耳のないフクロウ、すなわちストリックスということになります。まあ、ローマ時代には、まあ、魔女の、いわゆるまあ象徴的な動物として表現されていました。耳房のないフクロウ、つまりストリックスということになります。そのフクロウ、ストリックスと置物は酷似しています。つまりこのような形で、1500年後のイエスは、ここに描かれている、まあ、人物はですね、ストリックスであることを示しました。そのストリックスについて簡単におさらいしておきたいと思います。先ほども言いましたように、まあ、ヴァンパイアなんですね。特に、まあ、子供や幼児を好んで食べたということです。ストリックスとラミアは二大化け物のことであり、まあ、魔女を意味すると。そして、ストリックスはヴァンパイアを意味し、特に幼児や子供を好むと。また、荒野に入り込んだ孤独な旅人を好んで食べたとあります。シカゴユニバーシティのホームページです。で、ここが重要ですけども、ダ・ヴィンチは1たす1の手法でこの2人を合わせてストリックスであることを示しています。まあ、この赤い丸で囲んだ部分ですね。これは猛禽類の翼です。そして、右下に3本指の足が描かれています。1たす1は1。1ですね。つまり、この2人を通して、マリアは、ストリックスであることを示しました。岩窟の聖母の中ではですね、1たす1を通して、ラミアであることを示しました。つまり、まあ、レオナルド・ダ・ヴィンチなる画家を通してですね、1500年後のイエスは、まあ、マリアはストリックスであり、ラミアであることを示したということになります。まあ、今日は、その、ラミア説については、割愛させていただきます。ともかくも、受胎告知の中で、二人合わせて一人の、
魔女、すなわち、ストリックスであることを示したということになります。では、この足の人物は誰かということになります。これも、この、まあ、人物も、果たしてということになりますけども、ラファエロはその証拠をこの絵の中に残しました。この足の人物は、この左から二人目の人物の足ということになります。左右の人には二本ずつ足があります。つまりこの赤枠で囲った人の足ということになります。ここが今日の結論部分ということになりますから注意深くご覧ください。この三本指の足の人物は、この人物の足ということになります。そしてこの手を見てください。マラヌスの手です。シグナム・マラーノです。中指と薬指がくっついています。中指と薬指がくっついています。同じ手をミケランジェロなる芸術家を通してですね、1500年後のイエスはピエタ像の中で表現しています。このマリアの手に注意してください。マリアの手に注意してください。左右反転してみました。やはり中指と薬指がくっついています。シグナム・マラーノです。マラノの手です。つまり、左のピエタ像のこの手は、マリアの手ですから、右のラファエロの描いたこの人物も、マリアということになるのです。この人物は、マリアということになります。つまり、ラファエロも、まあ、ラファエロというよりもですね、1500年後のイエス・キリストは、ラファエロという画家を通して、まあ、この人物が、マリアであることを示しました。もともと、それら芸術家の上に立つ1500年後のイエス・キリストの作品ですから、このようにアジェンダが一致していたとしても、何らおかしくないということになります。もう一度、以前作りました動画を皆さんに確認のためにご覧いただきます。これは997号で発表した動画です。ここにある置物は何かということですね。まあ、一見すると、まあ、フクロウのように見えますが、よく見ると、やはりフクロウのように見えます。まあ、フクロウなんですね。まあ、このような形で、1500年後のイエスは、ここに描かれているのはフクロウなんだよということを示しました。そしてその置物の下にですね、三本指の足が覗いています。フクロウと魔女とは大変仲が良かったようですね。ハリーポッターの中でもフクロウがあちこちに出てきます。ともかくもフクロウですよね。で、左のこの、まあ、いわゆる天使と言われている人の背中を見ていただきたいんですけども、この翼は猛禽類の翼です。まあ、いわゆるまあ、肉食性の動物、まあ、鳥のですね、翼ということになります。まあ、その代表格が言うまでもなく、フクロウということになります。翼をしっかりと見てください。フクロウですね。まあ、猛禽類の中でも、フクロウの羽そのものであるということです。つまり、まあ、これも一つの隠し絵ということになるわけですけども、ここに描かれているのは、ストリックスであることを示しています。で、ローマ人はフクロウをストリックスと呼んだ。魔女を意味したということです。そして相手をじーっと凝視する目を持つ目の女神としても知られていました。ですからこの左の天使の目は相手をじーっと睨んでますね。じーっと睨んでいる点に注意してください。つまり、受胎告知の中に描かれている人物は1たす1イコール1の原則で、つまり、ストリックスであることを示していました。The Effigy Gallery's official website writes about the angel in the middle of Leonardo's painting, The Annunciation, as follows.Archangel Gabriel kneels before the Virgin, proffering a lily. The Virgin responds from a
dignified seat behind the lectern at which she was reading. The traditional religious theme has been set by Leonardo in an earthly natural setting. However, my interpretation of this painting is completely different. The person in the center is not the Archangel Gabriel, but the owl witch Strix, and I, Hiroshi Hayashi, judge that the Strix witch cursing Mary of Bethany, who is already pregnant, or Mary of Bethany, wife of Shamash Jesus. ダヴィンチの書いた受胎告知の中央に書かれている天使について、ウフィジギャラリーの公式サイトは次のように説明しています。ここに書かれているのは、聖母に百合の花を献上している大天使のガブリエルである。聖母は読書台の後ろにある威厳ある椅子からそれに応えている。ダヴィンチは受胎告知という伝統的なテーマをごく自然な形で表現していると。が、私のこの絵の解釈は全く違ったものです。中央の人物は大天使のガブリエルではなく、フクロウの魔女ストリックスであり、この絵は右の身重になったベタニアのマリア、つまりシャマーシュイエスの妻に悪魔の呪い、悪魔の呪いをかけているところと私は判断しています。広瀬林、浜松市、ジャパン。ローマ時代に最も恐れられた魔女、それがフクロウの姿をしたストリックスです。このストリックスの特徴は、餌となる人間をじーっと凝視して、一般には死の呪いをかけて相手を殺して、そして食べる、あるいは食べたと言われています。あくまでも神話上の魔女ということになりますが、これがストリックスです。そのストリックスをレオナルド・ダ・ヴィンチはですね、受胎告知の絵の中央に描いていました。次に、あのウォルト